おっと、これはオフサイド。それ全日本、ここからフリーキックです。翼、長いパスが通った。ぶつかっていった。それ。スラライフォート君、ボールを浮かせて頭で蹴り込んだ。身を挺してシュートを防いだ。ここから打ってきた。若島津君、ゴールを荒らせません。パントキックで大きく蹴り出した。それ。おっと、攻守交代だ。それ。さあ、ゴール前です。クライフォート君、キーパーもろとも貫いてやる。全身のバネを持ち、すさまじい全力のシュートだ。これが乗せるぞ。ゴール隅に決まった。まだまだこんなものじゃない。このシュートを決めてきた。それみんな、ファストブレイク速攻だ。日本、三杉君の指示でここで一気に攻勢。おっと、日本のディフェンダーが次々とオーバーラップ。空いたスペースに次々走り込みます。まずいな。くそ、そのディフェンダーたちのマークにつくぞ。オランダの選手が上がっていく日本のディフェンダーのマークにつく。日本の速攻を封じる。なんだと。ゴールキーパーも守るだけじゃないぜ。なんと、ゴールキーパーの若島。俺たち相手にゴールをガラ空きに。なんてゴールキー。若島津君の動きに驚いたか。オランダの動きが鈍。ナイスだ若島津。翼君にパスだ。都大会決勝、それまで大会無失点の俺からたった一人で2点取った男、ミスキ、お前を信じるぜ。小学生の時、初めて対決した時に見た君のプレーは俺にとってまさに。翼くん無理をせず、上がってきたミスキくんにリターン。そしてすかさずミスキくんからミサキくんへ。ミスキくん、小学生の頃見た君にはすでに底知れないサッカーの才能があったね。美咲くんから再び美杉くんへ。そして美杉くんから日向くんへ。都大会決勝、お前の華麗なプレーに危うく俺は膝をつきかけ。シュートモーションに入った日向くんの目の前にはオランダの巨漢ディフェンダーディックくんが。お前らなんかにいいようにされてたまるか。こっちだ、ヒューガ。おう。ヒューガ君、とっさにエリア内の三杉君へのパスに切り替えた。ここだ、もらった。三杉君、フリーでシュート体勢だ。三杉純、心臓病というハンデがなければ君は日本一のプレイヤーになっていたかもしれないんだ。お前だけには。おっと、クライフォート君がここまで戻ってシュートブロックに。これだ。時に三杉くんが見せた芸術的かつアクロバティックな。日本が生んだもう一人の天才、ゴールキーパーまで含めたポジションの枠にとらわれない素晴らしい展開を指揮し、心臓病というハンデを抱えながら見事値千金の勝ち越しゴールを挙げた三杉くん。チームメイトから、そしてスタンドの日本ファンから激しい喝采を。フィールドの貴公子、ここに復活です。やったー、やったぞ。
美杉くん。さすがだぜ美杉。美杉くんならできると思ってたよ。くっそ、あの14番目、あいつの指示で日本の連中の動きが急に良くなりやがった。俺が奴に負けたというのか、あの14番に。クライフォート、キヨナ、いや、この失敗はまだ残り時間はある。